スタジオ到着しました。雨が結構降ってます。テントはとりあえずこの軒下に避難しました。大丈夫かいっぱい。カレーができました。ルーはこっちでカレー豆作りました。熱い。ご飯は冷蔵庫にし本当にご飯うまいです。ました。よし、これもいただきます。サバがいっぱい釣れました。蒸気が出てきます。うわ、何このやつ。ぐらいやろ。30ちょいぐらいあるかもしれないな。広いな、一つだけ。彼と大体